僕がこう NFL だったり CFL でこうチームに合流してスタートしていく中では一番下からこうのし上がっていかないといけないので、まあ、うまくいかないこともたくさんあるんですけど、特にフットボールの中ではもうアジア人っていうのはもうあまりにもマイノリティなんで、まあ、アジア人にはフットボールできないっていうステレオタイプを持った海外の人は本当にたくさんいるんですよ。こう差別的に見られる環境の中で同じぐらいだったら結局はマイノリティじゃない方がこう優先されるじゃないですか。でも同じレベルじゃなくてその中で群を抜いている選手であれば間違いなくその選手はピックされるわけで、ただ一つ試練というか、まあ、これを乗り越えてもう一段階自分が成長できるんじゃないかなっていうふうに前向きに捉える。悔しいけど落ち込んでる暇はないし、結果を出して実績を残すことでそういう壁を自分でぶち破っていきたいなと思ってます。